何が? おっぱい? ミサエさんのおっぱい見るために頑張ってるんじゃなかったの? じゃあ何? マジで迫ってんの?僕が知るかよ。考えられるとしたらあれだな。多分、おっぱいだ。おっぱいバカにしたらおっぱいに泣くぞ、お前! あるかもしれないだろ?その時になって、おっぱいシャークって頭抱えて叫んでも遅いんだぜ! まあ、そりゃ人それぞれだけどさ後悔だけはしないようにななんだお前にしちゃ悩んでるみたいだなおっぱいのことか? <音楽>悪いね どうしてもミサエさんイコールおっぱいなんだよね。そいつは確かに。じゃあ、これからはわからないように、パイオツって言うよ。ミサエさん、パイオツでけーって!バレねって!パイオツ超でけー! あーいが挟まれてー! 今度行ってみよっと!一人でニヤニヤしてんだよ。面白いことだったら僕にも教えろよ。ん?はーい。なんだ岡崎か。何よ。 いつもノックなんてしないくせに。そりゃ失礼よ。着替えの途中とかだったらどうすんのよ。バーカ。着替えるときは鍵閉めるわよ。ほら、突っ立ってないで入んなさいよ。 何言ってんのか、意味まるでわかんないんだけど。あのね、私はカウンセラーでも恋愛の達人でもないの。あんたが勝手にそう仕立て上げただけ。だから客なんて取らないの。どうせろくな悩みじゃないんでしょ? やんよ。当然よ。はあ、仕方ないわね。ほら、上がりなさい。じゃあ、あんたの大層な悩みとやらを聞かせてもらおうか。 あんたにもようやく好きな人ができたか。それはめでたいね。私も嬉しいよ。もうここには来ないで済むってことだからね。こんな年末と一緒に過ごさなくてもよくなって。
よかったわね。あー、前の子、藤林さんだっけ。同じクラスの子、それとも下級生だったりして。年上。じゃあ先生ね。ああ、英語の福島先生はやめておきなさいよね。あの人婚約者がいるわよ。じゃあ保健の仙石先生か。ああ、あれもやめといた方がいいわ。男いるもの。それがまた不釣り合いでさ。そう、そりゃよかった。じゃあ安心ね。ああ、もう一人いた。学生寮の寮母もやめといた方がいいわ。あいつは今でも待ち続けてる人がいるから。この学校で出会って、短い時間の中で恋をして。それでいなくなってしまった人のことを、今でも思い続けてるから。だからもう、誰も好きになれない。輝いていた時間ごと止めてしまって、もう遠くに置いてきてしまったの。あとはこのまま年老いていくだけ。それだけのやつだから。だからやめとけ。あんたには、もっと輝いてる子が似合うよ。あんたはやっぱり女性を泣かせるのが趣味なんだ。いいかい？よく聞くんだよ。ここにお守りがある。この中にはね、光が入ってる。一つだけ願い事を叶えることができる光なんだ。お前は今からこれを持ってあの人のもとへ行く。そして彼女の願い事を叶える。分かったかい？しくも今から帰り？ああ、相良も。うん、偶然だね。もしよかったら。そっちの子は？別の学校の子みたいだけど、もしかして彼氏？え？邪魔したら悪いね。おい、五十嵐、早くしろよ。
ああ。誰よ。あ、やっと気づいてもらえた。僕、島克樹、見覚えあるでしょ。昔お世話になったの覚えてる？見覚えもないし、世話した覚えもない。あ、そう。じゃあどっかで話そうよ。あんたね。何？あんたのナンパのおかげで勘違いされちゃったじゃないのよ。嬉しい、苦しいって。あ、もういい、帰る。いや、だから。何よ、まだつきまとう気？願い事を言ってよ。あ、僕は君の願いを叶えに来たんだ。だからそれを叶えるまでは帰れない。じゃあ目の前から即刻消えて。そんな願いでいいの？不満？そりゃそれが願いなら僕はいなくなるけどさ。でもそんなんじゃ気が済まないっていうかさ。あれだけお世話になったんだからさ。うん。シマくんって言ったっけ？そう、思い出してくれた？全然。だけど思い出す努力はしてみようかなと思う。ここは人が多いから、ほら行こう。で、どこで会ったって？君が中学の時。その時僕はまだ小学生だったけど、確か君はお母さんが入院してたから、あの隣町の病院にいたんだよね。ああ、僕は病院の中庭にいた、車椅子に乗って。それで猫を抱いて。そう、思い出してくれた？思い出したわ。シマくんって言ったんだ。名前さえ聞いてなかったはずよ。あれ、そうだっけ？でも元気になったのね。ああ、うん、今はこうして自由に歩けるよ。それはよかった、おめでとう。うん、君のおかげだよ。ねえ、島くん。うん、何？私はあの時何もしていない。話をしただけじゃない。うん、元気な姿を見れてよかった。それは本当によかったと思ってる。うん、でも何も恩に着せるようなことはしていないの。わかる？いや、でもあの時の僕は本当に勇気づけられたんだ。だからその後も頑張ることができた。こうして元気になることができた。そう思ってくれるのは嬉しいわよ。会いに来てくれたこともそれだけで私は十分よ。いや、だから僕がそうしたいんだ。そうさせてほしいんだ。うん、願い事？そう。はあ、じゃ、ジュースでもおごって。え？ジュース100円ぐらいだったらいいでしょ。そんなことでいいの？いいわよ。もっと真剣な願い事にしてくれないかな。
真剣よ、喉乾いてるもの。いや、真剣なのかもしれないけど、なんていうのかな。いいかい？願い事は何でも叶えられるんだ。僕はそういうものを持ってるんだ。だから遠慮しないで本当に叶えたいことを言ってくれればいいんだ。そういうものを持ってる？何それ、魔法のランプか何か？ランプじゃないけどさ、でもそういう風に言われたんだ、何でも叶うって。島君ってロマンチストね。私そういうの信じられないんだ。いや本当なんだよ、だから信じてよ。じゃあ今から雪を降らせてみて。は？今度は何よ。そんなの冬になれば見られるよ。春に降ったら素敵じゃない。いや素敵かもしれないけどさ、そんなのすぐ終わるし。本当にそんな願いでいいの？いいよ。もったいないよ、別のにしようよ。あんた何でも叶えるって言っておいて文句ばっかね。だって何でも叶うのにくだらない願いばっかりだから。うん。ごめんなさい。あんたそんなやつだった？え、なんか変かな。なんかビクビクしてる。あの時はもっとなんていうか、自分の運命を見据えてて、今よりもっと大人びてた。顔つきも変わったし。ごめん、こっちも失礼なこと言っちゃったね。もう少しさ、考えてみる。時間もらえる？うん、もちろん。でも、できるだけ急いでね。うん。おはよう。うわ、ミサエ、この子誰？知り合い？なかなか可愛い子じゃない。五十嵐くんやめて、この子にしたの？なんかで待ってんじゃないわよ。殺し。ミサエ、やめてあげなよ、かわいそうだよ。そんなの、君の願いを聞くまでそばにいるんだよ、当然じゃない？ごめん、さっき、ユキ、先に行っててくれる？うん、ごゆっくり。後で話聞かせてね。じゃあ、願いは、あんたが勘違いされるような行動を取らない。これでいい？勘違いって？今、されてたでしょ。あなたは男の子で、私は女の子。想像つかないの？ああ、そういうこと。相良さんは彼氏がいるんだね。直球で聞かないでくれる？いないわよ。あ、そうなの？なら構わないことない？構わないことない。彼氏はいなくても好きな人はいるから。って、なんでこんなことあんたに教えにはならんのだ！ああ、そうなんだ。相良さん、美人だから大丈夫だよ。何が？告白しようよ、僕もついていくからさ。どうして？あ？どうしてあんたの目の前で告白しなければならないのよー！
殺しよ。力になれるんじゃないかと思ってたよ。あんたすでに邪魔してるのよ。自覚ある？え？そうだったの？ああ。でも僕は君の願い事を叶えられるんだからさ、それを有効に使ってよ。そうね。じゃあ願いはその男の子と結婚してたくさん子供を産むでいい？今からそんな将来設計入れるか！殺しよ！私高校生なのよ。ああ、早かったね。じゃあどうしよう。その男の子が君のことを好きになるでいい？ダメよそんなの。人の心を操作したりしちゃ。そっか。ごめん。ま、その願いを叶えるものにそんな力があるとは思えないけど。あるよ。あ、ごめん。あるかもしれない。うん。いや、あれば。いいね。ああ、願い事早く決めなくちゃ。こうしてつきまとわれ続けるのね。ひどい言われようだな。おかえり。ドロップキック。いきなりひどいな。だから校門で待つなって言うの。校門で待ってなくちゃ見つけられないよ。見つけてもらわなくても結構よ。え？探してくれるの？ん？くれないよね。ミサエ、本当にこの子につきまとわれてるのね。あ、うん、見ての通りよ。でも可愛い子だから悪くないんじゃない？そういう問題じゃないでしょう。まあ今のミサエにしてみては迷惑だわね。なんたって我が校のアイドル五十嵐くんに接近中なんだもんね。ああ、好きな男の子五十嵐って言うんだ。ああ、何バラしてんのよ。諦めさせようとしてるんじゃない。ねえ君、名前なんて言うの？島勝樹。島くん、ミサエはね、あんたのような子はタイプじゃないのよ。五十嵐くんみたいに男らしくないとね。でも私はこの子の方が好みだな。もったいないよミサエ。ユキ。なあ、ごめん。というわけだからね島くん、君に見込みはなし。だからもうつきまとうのはよしてあげて。そういう問題じゃないんだけど。よう、お前たち何やってんの？あ、五十嵐くん。お、相良の彼氏だっけ？みんなに紹介してんの？違うわよ。そんなに血相変えて否定しなくてもいいじゃん。違うのよ。そうそう、ミサエ迷惑してんだから。何？相良のストーカー？そんな感じ。じゃ、俺が一度締めてやろうか。でも、ひ弱そうだから相良一人で十分か。どういう意味よ。なんてな、本当困ってたら行ってこいよ。あ、うん、ありがとう。脈ありだよね。絶対いけるよミサエ。そうかね。五十嵐さんとのことは僕が何もしなくてもうまくいきそうだね。
そんなことわからないわよ。さきとゆきが言ってるだけでしょ。それにあんたには五十嵐くんのことをとやかく言われたくないの。もう口にしないでくれる？え？うん。あ、うん。わかったよ。でも島くん、あんたは不思議ね。何が？私が他の男の子を好きでも、その話題で盛り上がっても全く嫌な顔しないんだね。どうして嫌な顔なんてする必要があるの？焼かないんだねってこと。焼く？意味わかってる？あ、うん、多分そういうことに疎いんだと思う。私もそう思うよ。でも私の願いを叶えるためにわざわざ毎日会いに来てくれる。うん。だから不思議。そう？よくわからないよ、自分でも。でも私はあんたのそういうところは嫌いじゃないな。どうして？あんた本当何でも聞き返す子ね。ごめん。別にいいよ。普通男女の仲なんてさ、恋愛の見返りしか考えないってところあるしさ。特にこんな年頃の私たちじゃさ。そうかな。私の周りじゃそう。だからあんたはなんか純粋でいいねって話。そう、僕はただ迷惑にだけはならないようにしたいだけ。十分なってるけどね。え？ま、それも純粋な証拠だからいいよ。きっとあんたぐらいの年であんたみたいな子いないよ。誇りに思いなさい。